はい、今回は、名人戦の、予選 B から、福岡幸太郎初段対、向井千秋五段の一局を紹介したいと思います。はい、それでは、見ていきたいと思います。まあ、このあたりはね、普通ですね。はい、これ1本だけ打って抑え込みを打ちました。そうですね、これね、決める、この主張がね、まあ主張あたりが1本効けばね、まあもし良くなればこういう狙いもあるので、決めるかどうかは難しい気もするんですけどね。どうなんでしょうか。はい、ここは黒跳ね継がないで押しの選択をされました。はい、まあこの悪手をね、とがめてこう一手入れました。でもまあ白もここに打てればしょうがないでしょうかね。お互い不満ないかもしれませんね。そうですね、これ切り、こちらの切りを入れなかったのは少し珍しいですね。こうやってこういう形の方が多いんですけど、はい、実際は単に切りました。はい、はい、まあここもね、まあ狙いの手ですね。これは先にこう滑ると、まあ大体こういうことになって、こういうことになりますね。まあこれもあったと思うんですけど、実戦は単に動き出しました。これはできらないですか。できるのもあるかなと思うんですけどね。こうできって、打ってもまあなかなかかなとは思いますけど、はい、実戦はこちら飛んで、この時にツケですね。はい、これもまああれですね、何かこう狙ってるような手ですね。黒はね、ここから力を出しましたね。はい、これ封鎖してね、黒も攻めてるはずだったんですけど、はい、まあ白はね、落ち着いていますよね。ついてる感じで、コミにね、ものが言いそうな感じです。ここはあれなんですね、ここが効いてるので生きてるんですね、切られても。それでこれ取れたら大きいですね。
がりが効いてるので、あれか、こちらは取られちゃうんですね。そうですね。黒もここ切断があると。普通にこうやって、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 これはこうやって、ここつながるんですけど、この瞬間これ生きればいいのかな。切ってもこれで、こちら打ったらこちら打って、全部つながってますね。なので、こうに打って、もしこうやってこうやったら、これ死ぬまでは大変ですか、これね、ここの切りがあるから。なるほど。なんか逃げる手もありそうなんですけど、とりあえず抜いて。ここで行きましたね。で、これで。似たような、さっきと似たようなことになったんですけどね。白は、切りが先手なんですね。カミ取りも先手で打てて、この辺りは、これもね、先手で打ててね、はっきりしたようですね。こんなところでね、結果は白のね、7目半勝ちということで、これが最終図ですね。しっかりあれですね、白はね、決め手を与えないようにっていうか、バランスを保ちながらね、打ってた感じで、すごく強かったですね。じゃあこんなところでね、この碁は終わりにしたいと思います。それでは失礼します。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。